しろローが悪いようにはしない。残念だがその申し出は受けられねえな。俺一人でもやり遂げるぜ。かの者を守る盾となれ。かの者の傷を癒したまえ。隙だらけだな。手応えありですな。強くなったじゃねえかエルウィン。この俺が勝てないなんてよ。まあいい、今日のところは退散する。次に会う時を楽しみにしているからよ。ローガアバよ。言ってしまったか。早くソニアが見つかるといいね。そうすれば、ローガもこんなことしなくて済むのに。そうだな。ところでエルウィン殿、そろそろテートに着きますが、いかがいたしますかな。ああ、予定通り、帝国に対して説得を行うつもりだ。でも、帝国の説得なんてできるのかしら。帝国との武力衝突が避けれても、まだアルハザードのこともあるのよ。それについては考えている。レオンが言うように、帝国が戦争のない世界を目指しているのなら、我々光の末裔との協力体制は絶対に欲しいはずだ。双方が手を組めれば、戦わずして大陸の大半から戦争が消えることになるからな。そううまくいくかね。何せ相手は、あの帝国だしな。じゃが、やってみなくてはわからんじゃろう。何もしないうちから諦めとったんじゃ、何もできはせんぞ。その通りだ。よし、休息を取ったらテートに向かうぞ。エルウィンがあれほど成長しているとはな。意外だったぜ。俺もうかうかしてられねえな。さてと、今回の失敗の報告はどう言えばいいんだ？そんなのする必要ないよ。誰だ？出てこい！お兄ちゃん、私のことを忘れたの？ソニアじゃねえか。一体今までどこに行っていたんだ？ずっと探してたんだぞ。私はお兄ちゃんのことをずっと見てたよ。だったらなんで姿を見せてくれなかったんだ？こんなに心配してたっていうのに。だってお兄ちゃん、いつも人間たちと一緒だった。私にあんなひどい仕打ちをした人間たちと。ソニア。だけど、今もお兄ちゃん一人だけだから出てきたんだ。ソニア、昔みたいに一緒に暮らそう。俺はもうどこへも行ったりしねえから。ソニア。それよりお兄ちゃん、私と一緒に来ない？どこへだ？ボーゼル様のところよ。ボーゼルだと？ボーゼル様は優しい方よ。私みたいなものにも優しく接してくださるもの。ねえお兄ちゃん、一緒に行こう。私もお兄ちゃんと離れたくないの。これぐらいちょろいもんだぜ。
激しい戦いの末にローガを退けたエルウィンたちはテートへの道を進む。テートまであと少しというところに差し掛かった時、突如魔物の大軍が彼らに襲いかかる。その魔物の群れの中にはローガの妹ソニアの姿があった。己の務めは果たします。
陛下、少々お時間の方、よろしいでしょうか。何事だ。は、先ほど例の娘の探索に向かわせていた者が帰還いたし